初級漢字第1課。どうぞよろしく。第3回。読んでください。先生、先生。日本語の本。日本語の本。モンゴル人。モンゴル人。誕生日。誕生日。25歳。25歳。日本人。日本人。15日。15日。学生。学生。私。私。3人。3人。日。日。日本語。日本語。学校。学校。この人。この人。書きましょう。私はモンゴル人です。私はモンゴル人です。
この人は日本人です。この人は日本人です。私は12歳です。私は12歳です。この人は私の先生です。この人は私の先生です。これは私の学校です。これは私の学校です。その日本語の本をください。その日本語の本をください。ナランさんはモイスの学生です。ナランさんはモイスの学生です。第3回終わり。